どうもこんにちは、しおチャンネルのしおんくんです。今日は福山駅に500系のぞみリバイバルツアーの列車を見に行こうとしたんですが、ここで11時備後本庄に11時17分に到着する普通列車を撮影しました。はい、行きます。早速来ました。この列車は105系です。早いな。で、ありがとうございました。おー、よかったですね。まだ1分も経ってませんよ。はい、行っちゃいました。で、じゃあまたお会いしましょう。しおチャンネルの500系のぞみの動画はしおチャンネルから見てね。